僕の動画でこんなコメントが来ました、動画内で夏は朝一が強くて夕方は弱いと言っていましたが、自分は夕方55センチ釣りましたよ。動画で嘘を言うのやめてもらっていいですか。なるほど。まずですね、嘘じゃないですよ。一言言うと嘘じゃないです、僕の感想、僕の経験をもとにして僕が感じていることを言ってるまで、それを信じるか信じないかはあなた次第で、かつ、あなたにはあなたの考え方があって、夕方に55アップを釣ってるから夕方は夏でも強いんだって思うのであれば、それはどうぞご自由に思ってください。はい、僕は夕方は弱いと思ってます。あなたは夕方が強いと思ってます。それでいい話なんですよね。嘘とか嘘じゃないとか、どっちが真実とかっていうのは関係ありません。あなたが現場でそう感じたんだったら何よりもそれが優先、ね。僕の経験よりも、あなたが実際に身に染みて身に感じて思ってることだから、それを優先すればいい話、はい。ただ、その経験がまだないよ、浅いよ、夕方と朝まずめでどっちが強いんだろうって悩んでますよっていう人たちに、僕はこういうふうに思いますよっていう一個人の意見を言ってるだけです。はい、水温がマックス温まった夕方よりも水温が低くなった朝の方が一番夏のね、暑くてバテ気味な時には動きやすいよねっていう理論のもとやっていて、実際に夕方で釣れた試しがあまりない。昼間までの方がよっぽど数も、サイズも釣れてたりとかすることが多い。夕方にドカンと一発でかいのが出たこともありはするよ。でも数が釣れたかっていうと、数は午前中の方が釣れたことがあるとかね、そういったもろもろの僕の経験上、夕方の方が夏は弱くって朝一の方が強いですっていうふうに言ってるだけなので、あなた様がそういうふうに思うのであれば、どうぞご自由に思ってください。で、それを何よりも優先させてくださいね。視聴者の方の、中にもですね、ただね、僕の意見に対して、いやそれは違うだろうと思う人もいるかもしれないですけども、それはそれで結構です。違うと思うなら違うと思うで結構なんです。あなたがそう思うのであれば、あなたの、その考え、その経験をもとにした、知識、そしてその経験をもとにした、テクニック、そういった云々っていうのをですね、自分の中で落とし込んで、自分自身が自分を一番信じてあげればいいと思います。僕も自分を一番信じてます。はい、なので、自分を一番信じてる人間が一個人の意見として発表したっていうか、まあ、公表したっていうかですね、動画内で言ってるだけなので、それに賛同できないんだったら賛同できない、自分は、こうだったからいやこう思うっていうふうに、そういうふうなね、考え意見があるのであれば、いちいちね、その他の人の意見を嘘だとかなんとかって言うんじゃなくって、あ、そういうふうに考える人もいるんだな、自分はこう考えるけどね、どっちが正しいんだろうね、分かんないね、でも自分はこう考えるよぐらいで思ってもらえればいい話です。真実を突き止めようとか、どっちが嘘かを、見破ろう見抜こうとするんじゃなくって、あなたはこういう考えを持ってます、私もこういう考えを持ってます、あなたと私は違う考えですけど、お互いその考えを尊重し合いましょうねっていうスタンスでいけないもんですかね。はい。よろしくお願いします。